お世話になっております、マサルです。今回はカプセル化について一緒に学習していきます。それでは始めていきましょう。カプセル化というのは OSI 参照モデルの上位層から順番にヘッダと呼ばれる制御情報をつける処理のことを言います。ちょっと難しそうですよね。でも大丈夫です。一つずつ流れで見ていけばそんなに難しいことはしていません。流れを確認するためにまずここに OSI 参照モデル表示しておきます。今回は送信者がデータを送るときにどのようにしてカプセル化をしていくのか一緒に見ていきましょう。それではいきます。まず送信者はアプリケーション層、プレゼンテーション層、セッション層を使って送りたいデータを作ります。ただ送りたいデータだけだとこのデータに対してどのような処理をするのか、誰に送るのかが分かりません。なのでデータにどのような処理をするのか、誰に送るのか、情報をつけてあげる必要があります。では続きを見ていきましょう。データは上位層から下位層にどんどんデータが渡されていきます。データがトランスポート層に渡されました。トランスポート層はトランスポート層で扱うための制御情報をつけてあげます。トランスポート層が何だったかというと、データを確実に相手に届けるための方法を規定しているところです。なのでデータを確実に届けるための情報を制御情報としてつけます。この時に制御情報はデータの先頭についていることにも注目してください。先頭の部分なのでこの時つけられる制御情報をヘッダと言います。トランスポート層は4番目の層、つまりレイヤー4の層なのでレイヤー4ヘッダと言われたりもします。トランスポート層でカプセル化ができたら次はネットワーク層に情報を渡します。ネットワーク層でも同じようにカプセル化を行います。ネットワーク層は宛先まで届ける経路を規定しています。まだ説明していませんが IP アドレスなどの情報をここで制御情報として付け加えています。ネットワーク層は3番目の階層なのでこの制御情報のことを L3 ヘッダということもあります。 L3 ヘッダをつけてカプセル化をするということですね。この情報はさらに下の階層データリンク層に渡されます。データリンク層は直接つながっている機器間の通信を規定しています。これもまだ説明していませんが MAC アドレスと言われる通信先を識別するための情報などが制御情報として付け加えられます。ここで一つ注意点があります。データリンク層でカプセル化するときだけは今までと少し違う部分があります。それはデータの先頭だけではなく後ろにもデータを付け加えるということです。この後ろに付け加えられた情報をトレーラーと言います。トレーラーの役割はこのデータを受信したときにデータにエラーが起きていないかどうか確認するためのものです。ここまで制御情報をつけることができたらカプセル化は終了。ここまで作った情報を物理層に渡して0と1の情報を電気信号などに変えて相手に送っていきます。では情報を受け取った側がどのように処理をしていくのか今度は見ていきます。情報を受け取った側は非カプセル化という処理を行います。非カプセル化はカプセル化の逆です。下位層で受け取った情報を上位層に渡していきながら制御情報を外していきます。物理層で受け取った情報をデータリンク層にまずは渡します。データリンク層ではまずトレーラーを見てデータにエラーが発生しないかを確認します。エラーがなければ次に減った部分の制御情報を見て処理を行い、処理が終わったら上の階層にデータを渡してあげます。受け取ったネットワーク層では同じようにヘッダー部分の情報をもとに処理を行い、上位層にデータを渡していきます。このようにどんどん上位層に渡すと同時にヘッダーを取り外していって最終的に中のデータを受け取ることができるようになります。このようにカプセル化と非カプセル化を使ってデータの送受信が行われています。さらにプラスアルファでぜひここで覚えてほしいことがあります。それは PDU プロトコルデータユニットです。PDU というのは各層で扱われるデータの単位の総称のことを言います。ここまで見てもらったようにカプセル化をすると各制御情報がついていきます。そしてこのカプセル化をしていくたびにデータの名前が変わっていくということなんです。まず最初何も制御情報がついていない状態はメッセージ、 L4 ヘッダーがついた状態だとセグメント、
L3 ヘッダーがついた状態でパケット、 L2 ヘッダーがついた状態でフレーム、まるで出生簿のように名前が変わっていきます。このように名前を分けておくことで、どのような制御情報がついている状態なのかすぐに判断することができます。試験でも問われることが多いので、各層とこの PDU の対応関係しっかり理解しておきましょう。それでは最後に今回の学習内容をまとめていきます。今回はカプセル化について一緒に勉強しました。カプセル化は OSI 参照モデルの上位層から順番にヘッダーと呼ばれる制御情報をつける処理のことを言います。カプセル化して様々な制御情報をつけていきます。カプセル化するとデータの名前が変わっていきます。これを PDU と言うんでしたね。何も制御情報がついてない状態はメッセージ、 L4 ヘッダでカプセル化された状態がセグメント、 L3 ヘッダでカプセル化された状態がパケット、 L2 ヘッダでカプセル化された状態をフレームと言います。 L2 のデータリンク層だけはデータの先頭だけではなく、データの後ろにもトレーラーという情報をつけるので、ここもしっかり覚えておきましょう。そして受け取った側では今度は非カプセル化という処理を行います。下位層から受け取っていって、制御情報を外しながら上位層に渡していって、最終的にデータを受け取るという流れです。この非カプセル化という言葉もぜひ覚えておいてください。それでは今回はカプセル化について一緒に勉強しました。今回の動画いかがだったでしょうか。もしこの動画参考になれば、高評価チャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。